我が家にやってきた日、君はまだ私の手のひらにすっぽり収まってしまうほど小さな小さな笑顔でした。何もかもが初めてだったね。初めての砂浴びでははしゃぎすぎてお顔が真っ白になっていたのを覚えているよ。いつの間にか体も大きくなって、今では部屋中を飛び回るやんちゃなアスリートだ。あんなに小さかった君がこんなに立派になって、でも安心して眠るその顔だけはあの頃と少しも変わっていないね。